皆さんこんにちは、テラネサンスの小川です。今私はコンゴ東部の、南キブ州のカロンゲというところに来ています。ここは私たちが10年前から、元子ども兵や、紛争の被害を受けた女性たちの自立支援をしている、場所です。去年は、紛争の影響で、被害を受けた女性たちへの要塞の技術訓練を行いまして、でその技術を持つ後にその技術を使って自立できるようにするためには、それぞれの状況に応じた形で収入が得られるまでサポートしていく必要があります。その中で、昨年募金、日本の皆様方からのご寄付をいただいて、このグループで、5人から6人ぐらいのグループを、5つに分けてですね、でグループでこういった要塞点を、開設する支援をさせていただきました。ここにいる人たちというのはほとんど仕事がなくてですね、そして収入も当然ない状況の中で、自分たちの衣食住も満たせないような状況に、ありました。しかしこういうふうに仕事をして、今は、このようにミシンを使って、洋服を作って、そしてそれを販売したり、あとその新しい服ではなくて、洋服の修理を来るお客さんが多いので、そういう修理をして、収入を得て、でそして自立できるように、なっています。収入がまだ不安定な部分があるんですが、今お店を、グループで、ようやく運営して、そして収入が得られるようになっています。そして仕事をするというのは、そういった自分たちの収入を得ることだけではなくて、仕事をすることでこれまで、この村でも差別を受けたり偏見を受けたり、その紛争の被害によって性的な暴力を受けた、その女性たちが、社会との その関係性を取り戻したり、そして、自分たちのその、存在意義といいますか、仕事をすることで自分たちのこの自尊心を高める、そういう意味でも、手に仕事を、手に職をつけて仕事ができるようになるということは、非常に、この人たち、この地域の人たちにとって意味があることだと思います。これからも、今年もですね、新しく、約50名の、女性たちを要塞訓練の方に、受け入れています。そうした人たちの自立支援を今年も続けていきます。今、こういった自立支援をご支援いただくために、テラネッサンスとして夏季募金の方を、お願いしております。またテラネッサンスの、夏季募金の方への、ご協力をいただければ、幸いです。どうぞよろしくお願いいたします。